はい、こんにちは、サゴンです。今日は昨日の続きで京都の旅行をしています。今日は嵐山に行こうと思います。嵐山に行く方法には何個かあると思いますけど、これから僕が行こうとしてるのはトロッコ列車を乗って行こうと思います。それで今着いてるのはトロッコの亀岡駅です。京都府の亀岡市からの出発で、ここのトロッコを乗って嵐山に行こうと思います。亀岡駅の近くにこんなのがあって、ようこそ亀岡へっていうのの真似で顔を出して写真を撮ろうと思います。こんな感じで。子供の時しかやったことないんですけど、せっかくやし、ここ来たからちょっとだけ撮ってみました。駅の中に入りました。駅はこんな感じなんですけど、みんなトロッコを乗って嵐山に行くのが綺麗に見れるし有名なんで、予約を早めにしないとここで現場で撮るのは難しそうなんですよね。結構売り切れが多かったんです。そろそろ出発時間になってその列車を待っています。こんな感じでみんな列車が入れてくるのを撮る準備をしていますよね。結構観光客が多くて、みんな観光客で列車の入り方を撮っています。結構赤い列車なんですよね。インスタで見たことあるんですけど、ここのもみじが結構綺麗で言われて、多分そこのもみじと合わせてこんな色になったんじゃないかなとか思います。勝手な意見なんですけど。で、こんな感じで結構ゆっくり走ってる列車で、こんな周りの景色が結構綺麗に見れるところです。こんなに川もあったし、みんなここで船を乗る人たちもあったし、ここを見つけて今手を振ってくれる方もいらっしゃって、どっちもこっちも観光客なんですけど、観光客の観光の気持ちが結構ある列車の中でした。こんな感じの、ここで船乗って結構速度を楽しむのもできそうなんで、今回はできなかったんですけど、次はそれもチャレンジしてみようかなとか思いました。いきなり電車の運転手さんっていうか、スタッフさんから歌を歌ってくれあって、それが面白くてこれちょっと撮ってみました。どんな歌を歌うかは全然知らんけど、歌ってくれるの自体が面白くて、こんな感じで歌っています。皆さんもぜひ聴いてください。トロッコの嵐山駅に着きました。ここから降りて嵐山をブラブラしようと思います。韓国で結構有名な嵐山の竹林に来ました。やっぱ竹林って観光客に一番有名なところやからみんなここ人いっぱいでした。でもゆっくり歩いて癒される感じで歩きました。そこの近くにこんな感じで結構伝統の日本の家みたいな感じのところもあったし、ここ結構いい散歩の道だったんで、ゆっくり散歩しながら JR の嵐山まで歩いています。それで今日は何を食べようかずっと悩んだんですけど、ここ嵐山って湯葉が有名らしくて、湯葉を食べに来ました。豆腐の種類の1個らしいですけど、韓国にはない感じなんで、それを頼んでみました。こんな感じで出てきて、湯葉と天ぷらと味噌汁ぐらいの種類である食べ物でした。これからゆっくりご飯を食べようと思います。初めてこんな日本っぽいな食べ物を食べるのが初めなんで、これが何の味かなって不安もあり、期待もあり、そういう感じで食べてみました。それと湯葉っていうものはほんまに初めなんで、それが最初は卵かなとか思ってて食べたんですけど、全然卵とは違う味で、調べたら豆腐の種類みたいな感じやったんで、結構美味しく食べました。豆腐とかめっちゃ好きなんで。なんでこれを取ろうかとしたかは全然わからないんですけど、さっき頼んだ日本酒を乾杯しながら、そっちの景色も見ながら飲んでみましょうみたいな感じで動画を撮っています。日本酒、日本来てちょこちょこ飲んでるんですけど、ほんまに美味しいですよね。日本酒好きになりました。先の動画があんま良くなかったかどうか知らんけど、テイク2みたいな感じでもう一個動画を撮ってみました。そこで何杯を飲んだか知らないぐらい、ちょっと飲みましたよね、日本酒を。美味しかったです。
結構お腹いっぱいで気持ちよく食べて飲みました。ゆっくりブラブラして、どっかの家に入ってきたんですけど、名前は忘れちゃったんですけど、有名な俳句の作家さんの家らしくて、そこの周りをゆっくり見てみます。こんな感じの家で、韓国の昔の家と似てるかと思ったらちょっと違うな、みたいな。アジアだから韓国、日本、中国、ちょっと似てる部分もあるっちゃあるんですけど、やっぱり国によって違うことがあって、それも面白かったです。それともここで俳句を書いてみるのはどうですかみたいな感じでやってって、その時初めて俳句っていうのも知ってて、俳句の記号とかいろいろ書き方も教えてもらって、そこで小学生みたいな感じの俳句を1個書いてみました。こんな感じでゆっくりできる感じのところでした。観光客多いんですけど、ここはそんな観光客が多い感じでもなく、ゆっくりできそうなところでした。で、今は渡月橋に来て、その渡月の橋を通ってみようかなみたいな感じで川を見ています。ここも嵐山で結構有名なところらしいですよね。橋を渡って真ん中から川をゆっくり通っています。真ん中っていうか通りながら川を通っていました。こんな感じの川です。鴨川よりは広いですね。今日のもう帰り時間になって、友達も東京に帰らないといけないし、僕も明日の仕事があるので、そろそろ家に帰ろうと思います。ここで電車を乗って帰ろうと思います。京都駅に着いて、京都駅で友達は新幹線乗って帰って、僕はバスでここで帰ろうと思います。帰る前にスタバで一杯ずつ飲んで帰ろうと思います。メロンの新作が出たらしくて、そのメロンを飲もうと思います。それで京都の15日目の1日は終わりました。皆さんどうでしたか？もしこの動画が面白かったらチャンネル登録と高評価ぜひお願いします。なら次の動画でまた会いましょう。バイバイ。